犬の噛み癖、実は叱るほど悪化する？正しい直し方。噛み癖は性格ではなく学習と環境で改善できます。犬は噛むことで感情を表現します。恐怖、興奮、遊び、不安を間違って学ぶと噛み癖になります。子犬の甘噛み放置、過度な叱責、構えすぎ、興奮状態でのスキンシップが原因に。噛んだら無反応、落ち着いたら褒める。この積み重ねが噛み癖改善の近道です。この動画が面白かったらぜひ高評価とチャンネル登録をお願いします。次の雑学もお楽しみに。